こんにちは、ジャグラーのマロです。今回は練習のモチベーションを持ち続けるコツについてお話をしていきます。ジャグリングに限らずいろんな趣味とかスポーツでモチベーション大切ですよね。モチベーションがなくなったアスリートは引退かもしれないし、勉強をするにせよ仕事にするにせよモチベーションがあるから続けられる、高め続けられるっていうのがあるの で上手になるためには絶対モチベーション必要なんですけれども、でも現実問題としてモチベーション持ち続けられなくてダイエットしたけど3日坊主でやめちゃったとか、そういう人も多かったりするわけです。で、今回はそのモチベーションを持つためにはどうすればいいのか、どうしてモチベーションがなくなるのかとかね、そういったことをいろんな角度からお話ししていきますので、最後まで聞いていただくとモチベーションを持ち続けるコツっていうのが分かるようになりますのでお付き合いください。で、始める前に簡単に自己紹介しておくと、僕は人前に立つようになって今年で32年目、プロジャグラーとして仕事するのも22年目になります。で、長い間ねパフォーマンスをして練習をして、相変わらずジャグリングの練習をして体作りストレッチをしてっていうのをやってるので、多少話にもね信頼性があるんじゃないかなと思います。で、今回こういった考え方トーク動画なので、具体的なジャグリングのやり方とかストレッチパフォーマンスのやり方、チャンネルにいろいろ動画があります。ぜひチャンネル登録もお願いします。じゃあ早速話を始めていきます。まずこの、モチベーションがある最終状態っていうのを最初にお話ししておきたいんですけれども、モチベーションが高い人っていうのは実はモチベーションについてわざわざ考えてなかったりするんですね。僕自身も普段から意識してモチベーションを持ち続けるためにはどうしようと全く考えてないんですけれども、結果的にそうなってるっていうだけで、例えば小学生でゲームやるの好きな子供がいたとして、一日中ゲームをやってる、親に止められても何やってもとにかくやってたい、ご飯を食べる間も惜しんでトイレにも行くのをギリギリまで我慢して寝る時間ももったいない、ずっとやってる子がいて、外から見ればゲームをやるモチベーションっていうのはものすごいですよね。だけど本人はゲームをやるためのモチベーションをどうしたら高められるかとか、そんなこと多分一切考えてなくて、ただゲームをやりたい、それしか考えてないですよね。友達に貸したい、このゲームで貸したいとか、このゲームをクリアしたい とにかく自分がやってるゲームをもっと進めたい、もっとレベルアップしたい、場合によっては知名度を上げたい、とにかくゲームが好きだ、やりたいやりたい、もうモチベーション高めようとか全く自分では意識してないけど、結果的にはモチベーションがある、これが一番モチベーションの理想というかね、高い人の特徴ですよね。で、そのモチベーションが必要になる場面っていうのはやっぱり自分がこう挫折をしたところとか、そういういろんなところであるんですけれども、でもやってる本人としてはね、モチベーションを出さなきゃって思うってことはある意味その義務感みたいなところもあって、モチベーションを出すためにエネルギーを削られてしまうんですね。で、特にその毎日の練習の中でそもそも普段からモチベーション高めだかモチベーション高めだかってやってると絶対消耗して、どこかでフェードアウト、燃え尽き症候群みたいになってしまうので、少なくとも普段の練習、普段の勉強みたいなところではもう習慣化みたいなね、意識しないでもモチベーションは高い状態っていうね、モチベーションを高める行動を当たり前に取れている、ここが理想ではあります。さあ、そしてですね、今の最終形目指したいところではあるんですけれども、初心者の場合からお話ししていきます。本当の初心者で、実は本当の初心者っていうのは例外なくみんなモチベーションあるんですね、そもそも。で、なんでかというと、例えばジャグリングとかの場合だったら、ジャグリングってなんだろうって興味を持ってジャグリングのことを調べて、なるほど専用のボールがあるのか、ジャグリングのネットショップを探して道具を買って、そしてジャグリングサークルを探すとかね、誰かに習いに行くとかして、実際に練習をしてみて、もうめちゃめちゃモチベーションあって行動してるわけですよね。楽器を習いたい、ギターを買ってみた、ピアノを習いたい、ピアノ教室にこう探して通ってみたとかね、もう習いたい、上手になりたい、モチベーション必ずあります。もちろん個人差はあります。将来ね、世界で活躍できるパフォーマーになりたい、アスリートになりたいかもしれないし、部活のレギュラーになりたいかもしれないし、個人差はあるけど、間違いなくみんな動機、自分をね、新しいことを始めるっていうきっかけになるモチベーションを持ってるんです。で、なんでそのモチベーションが下がっていくかっていうと、初心者にあるのはやっぱり最初の初心者の壁があるわけですね。それは何かっていうと、やったけど上手にならない、つまらない、ここですね。で、それを乗り越えるおすすめの方法は2つありまして、1つは練習のハードルをめちゃめちゃ下げるっていうことですね。これは例えばですけれども、なんかダイエットをするとかっていう時に、よしダイエット始めるぞ、今月で5キロ落とすとか言うと結構挫折しがちなんですけれども、それを今月っていうか、もう今週で 0.1 キロ 100グラム落とそう、これなら今週100グラムならできるかな、ちょっとお菓子をやめようとかね、ちょっと主食の食べる配分を変えようとか、もう運動とかも全然関係なく100グラムならいけるかなって感じる人多いと思うんです。でもそれをキープできれば、1年間あると52週間あるので、1年間で 5.2 キロとかですね、2年間あれば 10.4 キロ、もう2年で10キロって相当もう別人の体になると思うんですけれども、例えばですけどね、でよく言うこの人間が新しいことを始める習慣を作るためには3週間ぐらいかかるって言ったりするんですけれども、みんながやりがちなのは最初にハードルを上げてしまって、そしてなんか筋トレだったらね、毎日腕立て腹筋背筋50回ずつやろう、だけどちょっときついな、やめよう、次の日きつい、来週は絶対やってないみたいなね、毎日5キロ走ろう、来週走ってないみたいなことになりがちなんですけれども、それを
僕は筋トレとかおすすめを聞かれるときはね、もう5回でいいからやりましょうみたいに言ったりするんです。で、5回がきついならもう本当に1回です。腕立て1回みたいなね。で、腕立てきついなら膝ついてもいいです。ただし、できれば毎日やりましょうみたいな。で、最初に必要なことは、そういうタイプの人はですね、結果を出すことじゃなくて、習慣作ることなんです。毎日そのための時間を確保して、3週間とか毎日やってる。そうなってくると、さすがにね、腕立て1回とかだったら、いや、なんか5回ぐらいやりたいかなって思ったりするようにもなってきたりするんですね。だから最初はとにかく結果を出すっていうよりも、それをやるのが生活に組み込まれるっていう習慣作りをしていく。それは一つの、おすすめの方法ですね。壁が高すぎて、いや、できない難しいって思っちゃうんだったら、ジャグリング道具触ってみる。それだけでもいいからっていうね。で、もう一つおすすめの方法は、最初に真逆なんですけれども、思いっきり練習して時間もエネルギーも環境も作って最初の壁を一気に乗り越えてしまう。これもおすすめの方法。僕はどちらかというとこっちのタイプなんですけれども、ジャグリングとかもね、最初3個ボール持ってよくこれでぶつかってやめちゃう人の特徴が、まあ5分10分やってみた、30分やってみた、よくわかんない、やっぱ自分には向いてない、不器用だからやめよう、こうなってしまうタイプだけど、教えてくれる人とか、まあ、動画とかでもいいんですけれども、そのやり方が分かってさえいればね、1時間やってみた、2時間やってみた、そうすると大体ね、6キャッチできた、10キャッチできたってできてくるんで、やり方も分かってくる。やり方が分かってくれば、あ、なるほど、できるかも、楽しくなってくるんですね。で、そこに行くまでが本当に問題で、そこまでをダラダラやってしまうと楽しくなる前につまんなくてやめてしまう。で、例えば子供が一輪車に乗りたいとかっていう時に、自分一人でやってなかなかうまくいかないなって、乗っては落ちて乗っては落ちて、2週間3週間4週間続けられないですね、つまんないから。だけど最初に集中してちょっと毎日かなり時間使って助けてくれる人もいて、手つないでくれたりとか、いろんなことでなんか1週間ぐらいで、あ、一輪車乗ってある程度前に進めるようになった、自分でその場所で止まるとかバックはできないけど進むのは結構楽になった、そこから楽しくなってきたりとかしますよね。なので最初にエネルギーをかけて乗り越えてしまう。例えばライズアップみたいなのもそういうタイプですよね。短い期間で一気に乗り越えてしまうみたいなね。まあ、とにかくこの自分の今までの何かもしモチベーションが続かなかったものがあるとするなら、それを振り返ってね、最初に確かに目標を高くしすぎて毎回フェードアウトしてたなと思ったら、じゃあちょっと低めの目標だけど、ただし継続3週間っていうのをまず目指してみようって考えるとか、逆にね、こうちょこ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 触っていろんなこと手出すけど、なかなか全部つまんなくて面白くないなって思うんだったら、ちょっと思いっきり集中して伸ばす期間っていうのを作ってみよう。まあ自分のタイプに合わせて考えてもらうとね、いいんじゃないかなと思います。で、このモチベーションを作るっていうことについて、自分の中からモチベーション生まれるっていうこともあるんですけれども、外から得られるモチベーションっていうのもあったりするんですね。この外からっていうのは、例えばサッカー部のレギュラーになりたいとかね。で、サッカー部のレギュラーになるためには他の同期のあの人とこう競い合って、それをより認められなければいけない。これも外からのモチベーションですよね。で、例えば練習をするみたいなことも、サッカー部だったら授業が終わったらみんなよし練習行こうって当たり前のように部室に行って練習に行くわけなので、ということはもう自分で練習行くモチベーションとか関係なく、その状況にいることで当たり前に練習できるわけですね。で、レギュラーになりましたって言っても、じゃあ次の試合があって相手のこの学校に勝てるようにみんなでしっかり練習しようとか対策を練って考えてとかやって、それも外部から来るモチベーションだったりするし、で、僕の場合ですね、海外のサーカス学校に留学してとか、まあ、それも、まあ、同じような環境を作る、モチベーションを作るっていうことではありましたよね。で、そして例えば自分の中から生まれるものっていうのは、よく言う将来自分がこういう風になりたいっていうゴールをイメージしてみようとか、リアルに想像してみようとか、そういうのもありますけれども、自分の中でね、こうアイドルになりたいとかでもいいし、プロパフォーマーになりたいとかでもいいし、そういうものをしっかり持っておく。で、ただし自分の中から生まれるモチベーションっていうのはアップデートしていく必要があるんですね。なんでかっていうと、初心者の時に想像できる目標と、中級者の時の目標と、上級者の時の目標と、ベテランになってからの目標と、全部自分の実力も状況も全部違うわけなので、当然目標も変わりうるわけなんですね。もちろんずっと同じでもいいんですけれども、で、目標を途中でいろいろ設定した目標も叶うこともあれば失敗することもあるわけですね。受験に失敗したとかかもしれないし、このステージに出たいと思ってだけどステージエントリーできなかったとかかもしれないし、だけどそこで人生終わるわけではなくて、その先も続いているので、で、まあ、受験するにしてもいろんな学校とかあるし、場合によっては留年じゃないですね、浪人とかね、いろんな可能性もあるし、パフォーマンスも別の機会もあるし、で、何かのこう大学に受かったって言ってもそこで終わりではなくて、その先じゃあ仕事どうしていくかとかもあるし、パフォーマンスもこのフェスティバルに出たやったじゃなくて、そこからじゃあどうやって契約を取って、どうやってキャリアを作っていくとかもあったりするし、とにかくこう自分の中からのモチベーションっていうのも、ある程度ね、目標も新しく常に高くしていくとか、アップデートしていく。で、自分の現実を見て変える必要もあるかもしれないし、そういう調節をしていく必要はあります。で、今回の話の一番大事なところはここからなんですけれども、そのモチベーション、みんなが思ってるね、モチベーションのイメージっていうのは結構ポジティブなイメージの人多いと思うんですね。なんかよし、やるぞ、頑張るぞって、もっとやりたい、楽しい、明るいイメージで、
夢を目指して毎日毎日頑張っていこうっていう、モチベーションのイメージもあると思うんですけれども、実はそれよりも強力なモチベーションっていうのがあって、ネガティブな負の感情を使うモチベーションってやつですね。これはより強力な力を発揮したりして、まあこれ心理学的にも言われたりするんですけれども、人はね、何かこう自分が得をするっていう状況よりも損をする状況の方が、それを損を避けたいっていう気持ちの方が2倍強く感情が動くって言ったりするんですね。例えばですけれども、あなたが10万円持ってますね。その10万円を僕とかけてコイントスしましょう。で、もし、コイントスで表が出たら、僕さらに10万円あなたに払います。で、裏が出たら、あなたの10万円私にください、あなた0円になります。そうやって言われたらやりますかっていうと、可能性 50% ずつですよね。コイントスして表になるも裏になるもどうもわからないし、もしかしたら20万円に増えるかもしれない、だけど0円になるかもしれない。そう思ったら、いや0円の可能性嫌だからやめようかなって人多いと思うんですよ。やる人いますよ、ギャンブル好きな人とか、10万円とか全然大丈夫よっていう余裕のある人か、または10万円を20万円にしないとやばい人生積むみたいな追い込まれた人か、そういう可能性ありますけれども、普通だったらね、ちょっといいかなっていう方が多かったりします。で、その10万円じゃピンとこない人は、場合によっては100万円って考えてみるといいかもしれないですね。頑張って3ヶ月で作った100万円、これをコイントス一発で200万になるかもしれない、でもゼロかもしれないとか、まあとにかくですね、その失う恐怖っていうのはすごい強かったりして、で、僕自身もですね、それをじゃあ具体的にどうやってモチベーションにつなげていくかってことなんですけれども、本当にね、パフォーマンス駆け出しみたいな頃に、なんかのインタビューとかで答えたことがあることなんですけれども、もし僕がね、将来40代とかになって、このパフォーマンスの道でなかなか芽が出なくてうまくいかない、そして家族もいなくて結婚もできなくてね、4畳半の部屋で一人で暮らしてて、インフルエンザになって倒れて高熱出してても、カップラーメン一人ですすって誰も看病してくれない、そんな将来があったとしても、僕はその結果を、自分の挑戦の結果を受け入れるって思ってたんです。ただし、そんな結果は絶対に起こしたくないし、起こさないっていう自信もあるし、だから必死に練習するしみたいなね、ちょっと細かいニュアンスはともかく、そういうようなことをお話ししたことがあるんですけれども、インタビューで、そんな風に言われてみればね、自分で意識していたわけじゃないですけども、こんな夢が叶わなかった未来はこうなりうるっていう、そういう危機感ですよね。それを持ってたから頑張れたっていうね。だからみんなあるのが、こうキラキラした将来のね、アイドルになりたいとか金メダリストになりたい、でもなれなかったら自分の人生どうなるの、こっちもリアルに想像するっていうのは本当にお勧めします。で、そうすると、例えばパフォーマーとかの場合は、将来海外で活躍できるパフォーマーになりたい、よし、それを目指そう、それは全然 OK、 素晴らしいんだけれども、じゃあそれがもし叶わなかったらどうなるのか、学校卒業して大学卒業して、その後4年5年頑張ってフリーターみたいな感じで最初やってたけど、なかなか芽が出なかった、でそこからやっぱり生活もあるし家族のこともあるし、就職しようかな、で30近くになって就職いろんな会社回ってみたけど、じゃあ君今まで何やってたの、いやパフォーマーになりたくてフリーターやってました、なかなか思う仕事につけない可能性もありますよね。全然チャンスはいくらでもあるんですけどね、実際はね。だけど例えばそんな風にはなりたくない、じゃあ本当に結果出さなきゃいけないんだって必死の原動力になったりもしますし、例えばこうボクサーとかサッカー選手とかね、南米の方とか発展途上国の子供たちがもう人生を変えるために本当にこれをやるしかないんだみたいなハングリー精神で一生懸命練習する、最初もうボロ布を丸めたサッカーボールから世界的な選手になったりとか、そういう話も聞いたりしますけれども、そういうようなもうこれをやるしかないんだ、こうじゃないと人生が終わってしまうっていう逆方向の危機感をどれだけ強く持っているか、これもね本当に突き動かされる力になったりしますね。僕自身もですね、今一つ相変わらず危機感みたいなの持ってるんですけれども、初心者のこととはまたちょっと違って、今今月ですね、僕44になるんですけれども、年齢っていうのは一つ危機感になってるんですね。で、まず自分の能力とかテクニックとか新しく学ぶっていうことは全く問題を感じてないんですが、ただしですね、普通に考えると あと6年とかあれば当然50代になるわけですね。でさらに16年、大体15年とかあればもう60代とかになるわけですね。どうですか、この動画見てる感じだとあんまそう感じないかもしれないですけれども、15年とかあったら60代って普通にアスリート的なことをやろうと思ったらもう完全に引退ですよね。今でも普通に考えたら大丈夫なのって思うかもしれないですけれども、でそれを思うと自分はでもまだやりたいことはたくさんあるし、新しくこう作りたい演技とかね、海外でやりたいショーといろんなことがあるし、時間は全然ないんですね。でも一番学べる時期ってもうまさに今なんです。一番物覚えが良くて一番体が動くの今しかないんです。どんどん人間残念ながらね衰えていくっていうところはあり得るので、そのスピードを抑えることはできますけれども、必ず今が
能力のピークではあるわけです。そう思ったらもうやるしかないんですね。もちろん僕はパフォーマンスだけじゃなくて人に教えるとかね、こうジャグリングを教えるいろんなことでやってたりもしますので、その教えたいという意味でも危機感はあったりしますし、いろんな人に伝えたいとか、そういう意味でもともとね教室とかで目の前の人だけに教えてたところが今のこの時代もありますし、もっといろんな人に伝えるとかね、いろんな人の役に立つってことを思えば、やっぱり動画でできるだけいろんな人に見てもらえるようにしようとか、それもこれだけたくさん動画を出せるモチベーションにもなってたりします。これがもっとのんびりしたものだったら、まあもうちょっとね1週間に1回とか1ヶ月に1回たまに役立つ動画出せばいいかなぐらいかもしれないし、まあそういうとにかくねこれだけ出してる理由の一つも危機感だったりするわけです。まあとにかくですね、こう自分がうまくいく将来像だけではなくて、こううまくいかなかったら、そして自分がどれぐらい時間があるんだろう、自分の人生どうなっていくんだろうということを考えて、いやこれは遊んでる場合じゃないな、これはダラダラしてる場合じゃないなみたいなことをエネルギーに変える、これも本当に一つおすすめの方法です。で、今回の話ちょっと長かったので、簡単にまとめていくと、まずこのモチベーションということについて、ゴール最終地点ね、モチベーションが高い人っていうのはそもそもモチベーションがどうとか考えずに動けてたりします。で、例えばねそのゲームをやりたくてしょうがない子供じゃないですけれども、できることならそのモチベーションを持てるっていう考え方、行動、習慣みたいなの当たり前にして、そこに意志の力を使わないでいいようにするのが、一番いい状態ではありますよね。で、初心者の方があるのは最初の上手になるまでの壁、そこでやめてしまうっていうことが結構あるので、まずその結果を出すっていうよりもハードルを下げて習慣作り、3週間の習慣作りっていうのを意識するっていうのも一つの方法ですし、まあ、少しの成果を長期で1年とかそういうところで結果を出せばっていう見方もできますし、ダイエットみたいなものとか英単語を覚えるとかね、そういうのもありだし、逆にね一気に初心者の壁乗り越えて楽しいって思えるところまで上手になってしまうね、環境を作るとか、そういうのもおすすめのアプローチですね。で、そのモチベーションも自分の中から生まれるモチベーションとかね、自分の目標をそのレベルによって変えていくとか、まあ外部の環境をね、どっかの部活に入るとか、まあ僕の場合だとジャグリングとかもね、こう自由練習会とか横浜でやってるんで、よければね、場所代だけで参加できるので、そういうのも来てみてください。こう、ジャグリングも仲間がいればとか、誰か教えてくれる人がいれば、モチベーションになったりとかもするっていうのもありますし、とにかく自分の環境、周りから力をもらうっていうのも一つの考え方。それで、今回の話のメインポイントですけれども、自分のね、プラスの感情だけじゃなくてマイナスの負の感情、こうはなりたくない、損を避けたいっていう強い感情を使う、ね、損を避けたいっていう感情はね、人間2倍の力を発揮したりするところがありますので、で成功する姿だけじゃなくて、うまくいかなかったら、いやでもそれは避けたい、絶対やってやるって、これしかないんだっていうような気持ちを力に変えていく。でもちろんそれは全部みんな性格もありますし、レベルのこのお話を聞いている方もね、いろんな段階状況の方もいると思うので、自分に合うところ、あこれは確かにそうかなっていうところをうまくピックアップして使っていただければいいかなと思います。はい、というわけで今回の話は以上です。この話少しでも良かったな、参考になった、感じていただけたら、ぜひ高評価ボタンお願いします。本当にね、皆さんの高評価がいつも動画を作るモチベーションになってます。またこれからもね、こういった僕のプロパフォーマーとしての経験とか、パフォーマンスのやり方、ストレッチのやり方、いろんな情報を発信していきますので、ぜひチャンネルも登録して一緒に練習していってください。では今回も動画をご覧いただいてありがとうございました。